いたします。ただいま、新幹線では、落雷による車両火災の影響に不正を見合わせております。ただいま、車両と発車車両を過去に離脱する作業を行っております。作業が進み次第、運転を再開する予定です。現在、京阪線、京阪線、北大阪中央線、大阪モノレール、大阪地下鉄、京都市地下鉄、京都市バスにおいて、理解を行っています。